絶望的な状況に陥ることがあります。しかし、救いの手は全く思いがけないところから伸びてくることもあります。それまでの人生で多くの善行を行ってきた人々にはそうした救いがやってくることが多いのです。第二次世界大戦中のことでした。当時のソ連レニングラードである老人がナイフ研ぎで生計を立てて暮らしていました。レニングラード封鎖が始まるまでは人々は彼にお金の代わりに食料品を渡すことで支払いをしていました。封鎖された都市では食料もお金も尽きてきて人々は彼に支払いができないようになりました。それでも彼は本当に必要としている人には無料でナイフを研いであげていました。飢え死にしないよう食べ物を得るために少しでも小銭を稼ごうと老人は身の回りのものを売ることにしました。 2,3 日ごとに彼は早起きをしてタンスから売れそうなものを取り出し市場に持って行きました。その日も市場に向かおうと部屋を出ると階段の踊り場で猫の鳴き声が聞こえました。彼は声のする方に行ってみました。人間の足音を聞いて猫は急いで逃げました。そこには一匹のネズミがぐったりと横たわっていました。よく見るとそばで小さなネズミがピーピーと小さな声を立てていました。老人は小さな子供のネズミを拾い上げ優しく撫で、それから自分の上着の中に入れて部屋に戻りました。子ネズミはすぐに老人のアパートに慣れました。しかし食べ物を求めて絶えず台所を走り回りました。老人はわずかな食事の後に残ったパンくずを子ネズミに与えましたが、子ネズミが満腹になることはありませんでした。子ネズミはしばしば食べ物を探しに老人の部屋から外に出かけるようになりました。ある時退屈しのぎに老人はこの子ネズミに芸を覚えさせることにしました。ネズミに声をかけアパートの中のコインやボタンなどの小さなものを持ってこさせたり後ろ足で立つことを教えました。芸をさせること自体には大した意味はなく少しの時間ただ何かに集中し空腹から気をそらせたかっただけなのでした。レニングラードの街の状況はさらに厳しくなっていました。もう何日も老人は食べ物を手に入れることができていませんでした。冬の服はずっと前に売ってしまっていましたし寒い時期に夏の服を買う人はいませんでした。ネズミが唯一の話し相手でした。やがて立ち上がる元気もなくなり老人は横になったままネズミと話をするようになりました。ある日ネズミは姿を消しました。2日経っても戻りませんでした。きっとネズミはどこかの家で餌をもらっているのだろうと老人は考えました。しかしネズミは3日目に帰ってきました。そして口に何か光ったものを加えています。それは古い銀のコインでした。老人は最後の力を振り絞ってベッドから這い出し知り合いの古物商の店に行きました。そこで彼はコインを穀物の袋と交換してもらい少しずつ1ヶ月間にわたって飢えをしのぐことができました。その間にもネズミは老人にさらに何枚かのコインを持ってきました。彼はもう空腹で死ぬことはないだろうと感じると隣人たちに食べ物を分けることすらしました。こうしてこの老人は2年以上にも及んだレニングラード封鎖を生き残ることができたのです。しかしその後彼の住む建物は破壊されそれ以降命の恩人に会うことはできませんでした。それでもこの老人は人生最後の日までかつて自分を飢えから救ってくれた小さな灰色の友人を懐かしく思い出していました。今回はここまでです。この動画が良ければいいねを押してぜひシェアしてください。ではまた次回お会いしましょう。